今日空いてるな。金太郎。お母さん大事な部分。赤ちゃんが金太郎。赤ちゃんが金太郎。お母さん元気。これはそうです。おるおるおる。
本当。なんか葉っぱ持ってる。ちょっと怖い。でかっ。反応がすごいよ。ほら、いいですか。この声。これすごい。大きいね。上にいるのがめっちゃ大きいな。いや、エルちゃんもそう言うて。ゴリラやな。指さして。上のやつ。うわ、でっか。あいつやばい。でかいな。大人になったらなんか髪の毛の色がちょっとシルバー。そうシルバーバー。しかもハーターがやってるの。お母さん外に出るね。暑いね。鼻を切ってる。ばあばが鼻を切ってんや。きり見えないんで、見えない。浮いてるように見える。どうやろう。可愛い人形さんのような。あれとかに見せる。見えるかついた光。